皆さんこんにちは。今日は靴の描き方をやっていこうと思います。靴とか足先って人を描く上でとても難しいパーツです。なので私も想像だけで描こうとするとなかなか描けません。なのでぜひ靴を上手に描きたいという方は参考資料を用意してみてください。自分の靴を写真で撮ってみたり、インターネットで検索した画像でも大丈夫です。私も今回はこの画像を参考に靴を描いていこうと思います。それでは描いていきます。まずは靴を履いてない状態を描きます。はい、描けました。ポイントとしては足首はくびれさせます。ふくらはぎから細くなって足首になったらまた膨らむというイメージです。で、外側はくるぶしをポコッと描くと足っぽくなります。で、今回は靴を履かせるのでつま先はもうざっくり描いてます。で、こんな感じで元となる足が描けたので、この足に靴を履かしていこうと思います。はい、描けました。それではちょっと下書きで汚いのでボールペンでなぞっていこうと思います。はい、それでは下書きを消していきます。ボールペンなのでちょっと擦れやすいので消すとき気をつけてください。せっかく書いたのに汚くなったらもったいないので。叩くように消すと綺麗に消せます。はい、どうでしょうか皆さん。想像して書くだけではすごく難しいので、身近にあるものを参考にして書いてみてください。それでは今回も見ていただいてありがとうございました。バイバーイ。